もうここからまずちょっとさらに深くというか、はい、あのまあ、プライベートというか深くプライベート、はい、プライベート、はい、まあその野球のプレーだけじゃなくて、はいはい、なんかこう現役の時にこんなやつとすごい仲良かったよとか、なんかこう大体ね、はい、そのチームの中でも割れるんですよ、はい、お酒飲む人、あ、飲まない人、釣りチームとかって結構分かれるんです、釣り仲間チーム。浜中さん釣りは僕はやらないんで。なるほどなるほど。だからもう僕はお酒飲む方だったんで、はい、だからその頃はもう今やってる藤本コーチ、はい、藤本さん、まあ、赤星さんはお酒飲まないんですけど、はい、こっち側に引きずり込むで こっち払ってもらわないといけない先輩やからもう財布持っていかないですよ言ってお前そのためだろみたいな、もういつも言われます赤星さんと藤本さんと浜中さんでよく行ったんですか。あとはもう桂木さんとか、桂木さんそれ、あ、はい、とか鳥谷とか、鳥谷さんってどうなんですか。俺あんま知らないですけど、これ飲むんですか。めちゃくちゃ飲みます。あ、飲むんですか。めちゃくちゃ強いですよ。なんかそのやっぱりこのめっちゃ野球にストイックっていうこのイメージですよ。イメージがまあ実際そうやから長く現役もされてると思うんですけど、ストイックすぎて、はい、逆に引きます。だからお酒飲まない年ってあるんですよ。もう一切飲まない。飲まない年、それ初めに決めるんですよ。でグルテンフリーとかやったりとか、はい、いやもうあのグルテンばっかりなんで、はい、もうお米だけとか、あの麺系は食べない。試合中そんなんでパワー出えへんやろっていうやめたら締めのラーメン行こうやとか、あ、もうお酒も飲む、あ、お酒もだからお酒は飲むんですけど、はい、肉とかぐらいしかもう食べないです、はい、小麦食べないんで、そういうストイックな部分があるんで、今は多分やめてたりするんです。その年によってまた違うんですよ。お酒やめる年、何する。いやでも僕もお酒飲みますから、まあ、お酒飲む人がお酒飲まない年作るってありえんんですよね。ありえないですけど、それがやっぱできるんです、うん、彼は。でもだからこそでもあえて長くできるのかもわからないですけどね、ストイックにやれる人ほど。だからその飲むチームはそれぐらいのメンバーで、はい、まあ、よく何かあったらパーティーしてましたね。赤羽さんが20通りしたらパーティーしてくれて20通りしてえなパーティーしたいからで、ね、早く言うてお前らパーティーしたいだけもうね、どっかでこう貸し切ってこう飲んでみたいな、はい、あ、そうなんですね。よくやりましたね。大体そのメンバーですか。同じメンバーで行って大体そのメンバーが多かったですね、はい、で全部赤羽さんが払うんですか、行ったら。いやもう一番先輩が払うんですよ。もう財布持っていかないですよ僕お前何しに来てん言うて一番あれ今日俺一番上やな思ったら赤羽さん電話じゃないですか。だからもうなんか終盤ぐらい差し掛かった頃に、はい、あの僕と藤本さんが終わったら、はい、赤羽さん呼ばへん言うて悪っ。終盤じゃなくて最初から呼んであげてください。赤羽さんご飯どうですか言って結構もう終盤お前何やまたか言うてもう終わるやろ、ね、また来てくれるあ、優しいっすね。優しい。もうやっぱもう赤星さん、もう昔の時代はね、もうお金持ってる、まあ、年上が払うっていうあれだったんで、まあ、そうですけどね、まあ、赤星さんはもうもらってもいましたし、それはもう出して当たり前ですよ。まあでもプロ野球選手の方なんか行ってこの1回で払う金額もちょっとやっぱ桁違うんでしょ、やっぱり。まあ人数が多くなればやっぱそれだけね、やっぱり浜中さんがドーンって、うん、うわこれ引くわいうなんか払ったんとかあります。でもご飯とかそういう飲みた感じ、競輪選手とかも一緒だったんですけど、競輪選手なんか途中でね、はい、なんか競輪選手が混じってきたみたいな、知らんのに飯食べてるとこ、はい、なんか、まあ、みんなでワイワイしててみたいな、はいはい、いつの間にかあれ誰かおるなみたいな、あ、競輪ですみたいな、なんかそういうのもありましたけど、その時で30万ぐらいでも行きました、ね、30万ぐらい行きました、ね、一晩でその店だけで、その店だけで、えっていう、知らん人もで入ってきましたからね、だから誰それでも競輪選手は競輪選手で稼いどるでしょ、あの人も。いやいや、でもおはようございますみたいな、まあ、そんなんでした。年下の子やったらしゃあないなみたいな。年下かな、もうなんかもう覚えてもないですもん、なんかでも30万は払ったのは覚えてますね、食事だけで。もうあんなアホなことしてたなって思いますよね、本当にね。いやいや、でもやっぱりこのスター選手ってまあそんなもんでしょう。でも赤星さんもやるし、うん、金本さんとかも連れて行ってもらったりとかあるんですか。金本さんもよく焼肉とか連れて行ってもらったりしましたね。金本さんとか、あの、はい、その土佐ロイヤルって分かります。
高知県の僕らが一軍の宿舎なんですけど、はいはいはい、そこにお好み焼き屋さんがあるんですけど、はい、そこお好み焼き屋さんじゃなくて焼肉屋さんに1日だけ変えてしまうんですよ。広島から肉持ってこさせてえ、お好み焼き屋さんですよ、粉もん屋さんですよね。お好み焼き屋さんやのに、いや鉄板あるやんみたいな感じで、そこを1日貸し切って焼肉屋さんになってしまう、はい、まあ、それを全部金本さんがお金払って、金本さんがもうお金もいくら出してて来てくれてっていう、あ、もう 店ごと変えちゃうみたいな、店ごと変えちゃったみたいな、ちょっと豪快すぎる。よくやってました、それをね、はい、でもね、はい、いつもよくやってましたよ。あ、金本さん、そうなんですか、はい、みんな若いの引き連れて、はい、もうそうか、あそこ集合なあ言って、大体肉っすか、金本さん。金本さんは肉ですね。でも大体2週ぐらいするんですよ、焼肉が行っても。2週肉最初ロースとかカルビとか行ってこう、はい、あとはもうホルモン系とか行って、はい、まあ、結構飲んでるじゃないですか、はい、で、はい、それをまたワンセットとしてまた2週目行くんです、またカルビから行って、まあ長いんですよ。いや、プロ野球選手のね、あの胃袋とか、いや、あの人別格ですよ。金本さんが別格なんです。別格です。まだ食べるんですかっていう。なんなら3週行くんちゃうかなっていうぐらい。でも誰も止められないじゃないですか。まあ自分が食べるって言ってる分やし。しかも多分きっと一番先輩やから、後輩がそれ食わんわけにいかんすよね、言うてもね。そうなんですよ。で、それをずっとこうやってたら、こっちも腹いっぱいになってくる。苦しい。ちょっと、ジョギングしてきて。考えて、言って。っていう時もありましたけどね。金本さんとか僕一回あの薮圭一さんに、はい、あのラジオ終わり、赤水さん肉行きましょうよみたいなんでね、肉連れて行ってもらったんですよ、はい、ね、食べてたら、ほんならなんかハラミですかね、あー2メーターぐらいのハラミ、え、え、これこう切って食べましょうよみたいな2メーターぐらいのやつを俺とりあえず3つ、いや6メーターいらないですよって、腹に6メーター誰が食べるんですかいや、これいけるでしょみたいな。最後も僕らまたスタッフの人も何人かおったんですけど、はい、死ぬ気で食べて、食べれたんですか。なんとか、でももうヤブさんがほとんど食ってましたけど最後なんか、じゃあすみません、あの焼きうどん人数分って、いらんいらんいらん言うて焼きうどんいらん、絶対いらん言うて、やっぱ体でかいとやっぱ食べるんですね、おかしいと思って。それ現役の時、いやいや、もう辞められてからです。あ、辞められてから、辞められてラジオで、あの秋山投手とあのすごい活躍したら飯連れて行ったろみたいな、ラジオでなんか約束してたから秋山を呼ぶ言うて、で秋山選手と薮さんと、まあ何年か前ですけど、で僕とまあそのあのラジオ局のスタッフの人と行ったんですけど、はいはい、秋山選手より全然食ってましたけど山さんが。いや、でもやっぱ食べるとめちゃくちゃ食べますよね、野球選手でも。いやー、僕ら逆に赤星さんとかは食べれないんですよ、はい、まあ、赤星さんはそんな食べるイメージないですね。で無理やり食べてました、夏場、あの体重落ちないように。あ、無理やりです。あ、もう落ちてくるんですか、やっぱり。落ちてきたらやっぱ、はい、大体パフォーマンスやっぱ落ちていくんで、はい、まあ、もうバテてきて、はい、そうならないために無理やり食べてます。無理やり、もうし、なんかもうなんか悲壮感のように食べてますねもっと楽しく食べたらいいなと思うんですけど、やっぱりこう食べれない人もやっぱおるんで。浜中さんは結構別にいける、まあ普通ぐらいにいける。僕は全然夏場に太れるタイプだったんで、どちらかというと。それ酒じゃ酒じゃ飲んで食べてできる人だったんで、はい、やっぱもう全然苦にはならなかったですね、まあ、大山も食べれないんですよ。誰ですか。大山。あ、大山選手、いや結構いきそうな体してますけど。大山が1年目入ってきた時に大山プロジェクトって組んで、最初2軍に生かしたんですよ、はい、本当は1軍に使わしたかったんですけど、はい、その体がまだ出来上がってないということで、大山プロジェクトっていうのを組んで、はい、食事からウエイトから全部徹底管理して、はい、やってたんですけど、ね、大山も食べれないんで、本当に昼ご飯とか苦しそうに食べてたんですよもうちょっと美味しそう食べられへんぐらいそれを全部ね、こう球団の方から見られてるんで、余計にプレッシャーになってですよね。大山行け、ハンバーグ行きなさいハンバーグ横のトマトも行きなさい。いや本当に大山も食べれないんで、見えないですね、意外と。その大山プロジェクトの時にはやっぱり体重が落ちるっていうか、その伸びなかったんで、まあ、ちょっと苦労してた部分はありますけどもね。なんかいろいろありますね、体重とかは。
今日は、新興園寺にあるセノンスポーツゼロに来ました。オービークラブベースボールメディアで、ここを使わせてもらってます。こんな施設もあります。疲れた後は酸素カプセルで癒しましょう。じゃあね。一緒だわ。セノンスポーツゼロにスピードガンが導入されました。101 107 110いきます。111ピンピンピン。